にちは、海です。今朝の7時過ぎぐらいですね。秦野のビジターセンターから歩き出したところにいます。今日は神奈川県にある遠野岳に登っていきたいと思います。もう本当に年の瀬で今年最後の登山になるかと思います。では今日も元気に登っていきたいと思います。はい、少し歩くと登山道に入ってきました。はい、だいぶ登山道らしい道になってきました。今日は12月の29日です。もう本当に年の瀬で、もう今年の登山納めかなと思うんですけど、まあ、今日は遠野岳に挑戦するということで、都心からはかなりアクセスも良くて、で、まあ、電車で小田急線で2時間ぐらいで来れるんですけど、登山道がかなり登りばっかりでしんどいので有名だったので、ちょっと今日まで敬遠してたんですけど、まあ1年の最後に遠野岳を制覇して気持ちよく新しい年を迎えたいなと思って、ちょっとと思って今日は遠野岳に挑戦すべく朝早起きしてやってきました。途中からはずっと登りっぱなしになるみたいなんですけど、ちょっと休憩もしながら安全に登っていきたいと思います。今はまだ緩やかな階段が続いているっていう感じですね。差し込んで明るくなってきました。はい、ちょっと平坦な素敵な稜線っぽいところに出てきました。大倉尾根はこう緩い坂道がバカみたいにずっと続くので、バカ尾根と呼ばれているんですけど、登りがしんどいのが続くのかと思うと不安ですが、今のところまだ元気に登ってます。はい、歩き始めて1時間ほどで見晴らし茶屋というところを通過します。ちょっとあっちに視界が開けて秦野の街がよく見えるポイントになります。あ、少しずつ傾斜がきつくなってきました。あ、こんなに地を登っていきます。急な上り坂が続いてます。こんな感じでもうどんどん登っていきます。はい、登り始めて約2時間経ちました。今もともと麓の大倉のバス停が約標高300メートルぐらいで、遠野岳が1500メーター弱ぐらいなんですけど、今標高的にもちょうど中間の900メーターぐらいまで上がってきたところです。結構途中階段の道とかで上り坂がしんどかったんですけど、
まあ、あと半分かと思ってバカ尾根にバカと言ってやりたい気持ちになってきました。今はちょっと平坦な道で、すごく景色も良くなってきて、丹沢の山々が見えて気持ちいい道を歩いてます。お茶屋さんでちょっと休憩をして、あと 2.3 キロです。まあちょっと登りがきつくなってきたっていう感じで、まあでも距離的にはあと 2.3 キロなので頑張って登っていきたいと思います。ところどころにお茶屋さんがあって、で定期的に休憩しながらゆっくり登っていけるので、ペース配分がしやすいコースかなと思います。階段の上りが続いてかなり辛い道のりです。階段しかない。登っても登っても階段ばっかりで、もうここはもうバカって言いたいですね。さすがバカをね。富士山が見えました。バカ尾根が続いてますが、富士山が見えてちょっと気持ちも明るくなりました。までは階段だったんですけど、今は岩場の道になってきました。花立て山荘というところを今通過してます。あとラストスパートです。だんだんクマササが増えてきて、木もちょっと低くなって標高が高くなってきた感じの景色になってきました。山頂付近はちょっと雪も舞ってて、本当に急に銀世界で本当に感動してます。めちゃ綺麗。あ、雪が降ってる。Thank you.
もうちょっとで山頂です。まあ、途中までは坂がきつくてバカ骨にバカバカ言ってたんですけど、最後は本当雪景色が綺麗すぎて本当に疲れが吹っ飛んで、まあ、なんか最終的にはなんとか登りきることができそうです。下りは上りと同じルートを通って下山していきます。今日は遠野岳に登ってきました。まあ、あの噂通りやっぱりあの大倉尾根、あの大倉尾根という尾根はバカ尾根と呼ばれるだけあってかなりバテてしまいましたが、山頂のちょっと手前ぐらいから銀世界で本当に景色が綺麗だったので、最後はもう疲れが吹っ飛んで楽しく山頂まで登ることができました。2021年は、まあ、これで登り納めかなと思います。八ヶ岳に行ったりとか、まあ、北アルプスに行ったりとか、行きたかった山にいろいろチャレンジできていい年になったなと思います。また来年も定期的に山に登って動画を更新していければと思っているので、また良ければご視聴いただければと思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。はい、お年を。